でフライパンとオーブンの両方で焼いてみました。ソースをかけて出来上がりです。文と法では茹で時間が違います。このパッケージが収納箱として使えるところですね。ごきげんよう、あすままです。コストコ購入品、アレンジやルーティンを交えてご紹介します。今週は2回に分けました。その後編です。チャンネル登録もお願いします。トマトハリッサチキン 100g あたり118円で2064円です。なるべく少なめのを選んできました。デリカコーナーの新商品です。加工日は昨日、消費期限は明日なので、加工日含めて3日です。トマトハリッサソースに鶏肉、ミニトマトとズッキーニが漬け込まれています。加熱方法の指定は特になかったので、フライパンとオーブンの両方で焼いてみました。フライパンは蓋をして弱めの中火で約10分です。オーブンは180度で15分です。結論から言うとどちらのやり方でも大差なかったです。やりやすい方で良いと思います。鶏肉はももも胸も混じってる感じかな。プリッとした部分もパサッとした部分もあります。皮もついてますけれども気になる量ではなかったので全部食べました。ハリッサソースは赤唐辛子入りなのでピリ辛です。辛いものがお好きな方には物足りないかもですが、娘にはちょっと辛いようでしたし、私もギリギリでした。でも冷めたらマイルドです。爽やかなキャラウェイが効いていますし、味噌のコク、程よい酸味もあって美味しいです。夏にぴったりの味だと思いました。スープは先週のアスパラガスの茹で汁を使ったスープです。皮なども一緒にバイタミックスに入れてスープ状にしてからマギーブイヨンとバターで味付けしています。ハイナンチーハン998円から200円オフです。3人分です。鶏もも肉は輸入か国産。製造は宮城県です。要冷蔵で賞味期限は9月7日です。これね、作り方が分かりづらかったです。本品の調味液というのは肉の周りの液体かなと思って、それを絞り出してから水を入れてます。お米はまだタイ米があったのでタイ米を使ってます。軽く混ぜてからお肉を乗せます。お米2合に対して鶏肉が1枚なのか3枚なのかちょっとね分かりづらかったんですけれども、3人分なので3枚とも入れちゃいました。重なっちゃってもう無理無理入れてる感じですね。炊き上がったらお肉を取り出して切り、ご飯の上に盛り付けます。ソースをかけて出来上がりです。ご飯は普通に醤油の炊き込みご飯って感じで美味しいです。タレがピリ辛なので娘の分はかけちゃダメだったですね。食べられず避けてました。鶏肉は箸で切れるほどに柔らかいんですけれども、なんかねボソボソしてジューシー感がなくていまいちでした。もうねリピはしないです。ベトナム麺の旅セット10食セットです。1988円から400円オフです。5種類が2食ずつです。1食あたりは 158.8 円。昨年ご紹介したフーティー南蛮も入っています。麺とスープだけなのでトッピングが別に必要となります。原産国はベトナム、賞味期限は来年の2月です。麺とスープが別々になっていて、シールの色で組み合わせがわかるようになっています。麺はたっぷりのお湯で茹でます。スープは表示通りのお湯で希釈します。これは文カーです。おすすめのトッピングも書いてありますけれども、冷蔵庫にあったものを載せています。焼き豚と青ネギとライムです。そしてこちらはフォーガー。文とフォーでは茹で時間が違います。こちらは文房フェです。どれもエスニック感はありますが、辛すぎたり癖が強すぎることもなく、日本人の口に合うようにしてあるのか食べやすく美味しかったです。SNS キャンペーンにも応募してみました。Twitter と Instagram から応募できます。キャンペーンのリンクは概要欄に貼っておきますね。非接触型赤外線体温計
2498円です。単4電池2本付きです。家マークが表面温度測定モード、1マークがこめかみで測る体温測定モード、電池切れマーク、M はメモリーですね、記憶マークです。24回分記憶されます。マスキング&養生テープ2398円から400円オフです。7月の新商品ですけれども、毎年この時期に文房具フェアで安くなりますから待ってました。ちなみに昨年2月に登場したマステの55個入りは1898円で、今年の6月には977円の見切り価格となっていました。マステコレクションは無印の引き出しに入れています。今までのと違うのは、このパッケージが収納箱として使えるところですね。ピンクで可愛いです。54ロール入りです。右上の4つが養生テープです。目の錯覚で幅がバラバラに見えますけれども、25ミリが2本、50ミリも2本です。養生テープとして使うにはもったいないデザインです。透け感を生かしてガラスをデコると綺麗かもですね。マスキングテープも養生テープも長さは6メートルです。マスキングテープの幅は15ミリです。50本すべて違うデザインです。無地は10本。幾何学模様のは今までと似たような感じに見えますけれども、柄はガラッと変わっています。特にイラスト系は過去にないデザインで珍しいのだと、猫などの動物系が4個です。和柄もあります。毎回入っている無地はほとんど使わないので溜まってしまいますね。でも過去のと比べると微妙にトーンが違います。いろんな使い道があると思いますが、私はあまり使いません。コレクションです。毎週金曜日にまとめ買いをしています。レビューは数回に分けて編集完了次第アップしていきます。チャンネル登録をお願いします。概要欄にご紹介しきれなかった購入品も含めた価格情報などを載せています。お買い物の参考になさってください。今回も最後まで見てくださりありがとうございました。